こんにちは、大塚拓磨です。さあ、ちょっと時間経っちゃいましたけれども、5月6日の川崎フロンターレ戦の感想集を発表していきたいと思います。ぜひこのタイミングでチャンネル登録をお願いします。ぜひあなたのフロンターレ戦の感想も、コメントで教えてください。さあ、5月6日の試合だったんですが、1対1で、引き分けとなりました。後半にね、川崎の山田選手のゴールで先制されたんですが、今野選手のゴールで追いつくという試合展開でしたね。西スポウェブオットの記事です。中2日の試合で福岡は前節から8人メンバーを入れ替えた。今季初先発の通野礼樹、8試合ぶり先発のウェリントンが前線からプレスをかけてボールを奪う。川崎に攻め込まれる場面も奈良田月、田代正也ら、センターバック陣とゴールキーパー永下君の堅い守りで防ぎ、前半を0対0で追い返した。後半に福岡は岩崎を投入し、推進力を高めてカウンターで攻め立てた。さらにここまで8戦6発のシャハブ・ザ・ヘディを投入し、攻勢に出た。だが後半30分、川崎の山田にドリブルで侵入されてからのシュートで先制を許した。それでもう40分、左クロスに反応した今野克也が、左足合わせで追いついた。試合は引き分け、7試合負けなしとなったということで、なんとか負けずにですね、勝ち点を取れたというところなんですが、まあ、シャハブのね、決定的なシーンもあって、勝てたよなっていうね、そういう声も多かった試合じゃないかなと思いますね。いや、惜しかったんですけれども、今日はね、僕嬉野にいまして、嬉野のね、いつも行ってる旅館大村屋の客室で、こう本当に合間を縫ってですね 収録をしております。はい、なんとかね、次の試合までに上げれるように。はい、もうこれ中2日しんどいですね。ちょっとね、中2日でしたか。はい、そうか。いや、なかなかね、すぐ即日上げるのは難しいんですけれども、今回もね、アビサポの感想コレクション発表していきたいと思います。25名のサポーターの皆様にご協力いただきました。ありがとうございました。それでは、今日の試合は何点ですかという質問なんですけれども、平均で6.96点ということで、まあ、引き分けにしてはね、かなり点数高いかなと思います。大半の方がね、7点をつけるというね、結果になっておりまして、9点をつけた方もいらっしゃいます。で、5点以下の方はいないというね、比較的評価が高めの試合だったかなと思います。ラブリー大野さん6点。地上波生中継もあり1万人近く集まった。ゴールデンウィーク最終日で注目が集まりやすい試合だったが勝てなかったこと、こういうシチュエーションの試合は勝ってほしいです。まあ、確かに。ホタケの花丸くんさん、8点。前半は実力差を感じたが、後半に関してはこれまでの川崎戦とは違い、互角以上の戦いができた。着実にアビスパは強くなっている。残りの1点は勝ちきれなかったところということで、勝ちたかったですね。医療従事者やすさん、7点。前節浦和に3対1で勝って、かつ相性が悪いフロンターレと追いついての引き分けは7点の価値ありと思います。勝てたら文句なし10でしたと。はい。奈々ちゃんさん9点。川崎フロンターレ相手に一歩も引かず、勝利までもう少しだった。久々にシャハブ以外のゴールが見れ、よく言えば2点目決めて勝ちたかったということで、マイナス1の9点で、個人的には奈良選手が前半途中、ゴール裏を煽り、もっと応援をとやったのは胸熱だったということで、奈良ちゃんさんがね、ちゃんと奈良選手のファンなんだなっていうことを感じさせる、はい、一文ですね。はい、常連の奈良ちゃんさん、いつもありがとうございます。ドナイセイさん、7点。正直勝てた試合、先制される前からあれこれ勝てそうという雰囲気があった。それだけにドローは悔しすぎました。ただシャハブ以外からの得点は大きな収穫ですと。そうなんですよね。久々にシャハブ・ザ・ヘディ以外からのね、得点がありましたので、まあ、これがね、シャハブ以外のね、得点が見れる兆しになればいいかなと思います。シャハブ以外が点を入れることによってね、勝利もかなり近づくと思いますし、なんとかシャハブのおかげでドローになってた試合が勝てるようになりますからね。なんて言ったってザヘディさん。なんて言ったってザヘディってすごいですね。6点。勝てそうなチャンスがあっただけに悔しい。ただ前節と大幅にメンバーを変えながら、難敵相手にドローにも仕留めた点は評価すべきだと思う。やっぱ川崎フロンターレね、今年、まあ、あまり調子は良くないみたいなんですけれども、やっぱアビスパにとっては大きな壁ですからね。ミツバチさん、6点。若手企業の前半を0対0で折り返したのは良かった。しかし若手組は結果が欲しくて焦っているのか、細かいミスが多かった。後半、右サイドのミスで突破されて失点。その後の勝ち点3へ向けた流れは良かったが、1ゴールしかできなかったのが残念な試合でしたと。はい、まあ、まだね、ちょっと荒い部分もあるんですけれども、まだね、春ですから、ここからどんな風にね、変化があるか、成長するかっていうのは、シーズン通して見ていきたいところですよね。
高一さん7点、失点シーンのディフェンダーの対応、セカンドボールの拾えなさ、怪我等での離脱者の行方が不明なところがマイナス、相手に家永選手が出てきてからは中盤は圧倒的に支配されていた印象、岩崎選手、今野選手が出てきてからはサイドが活性化されてよかったと思う、ダフェディ選手と味方との距離感はまだ完成しきれてない印象と、はい、まあ、シャハブ選手とね、もっと連携が取れるようになると、ね、まだシャハブはこんなもんじゃないんじゃないかというね、はい、ところもありますよね。ヤグエリさん8点、試合としては引き分けに終わり勝ち点1で終わりましたが、試合内容としてはピンチもありチャンスもありでものすごく面白かったです。引き分けで5点ですが、今野選手の調子が明らかに復調している場面が多くあり、次節の今野選手への期待を込め、プラス3点で8点ですということで、まあ、今野選手がね、昨年のような、ね、活躍をまたね、これから見せてくれるとよりアビスパは勝利に近づくかなと思います。豊かなさん7点、今野選手のゴールは最高です。先制されてからの同点ゴールはベススタではかなりの激圧状況だったのではないでしょうか。星マイナス3はフロンターレに圧倒されなかなか厳しいところがあったなと素人ながらに感じました。それにしても後半ラストのシャハブ選手のシュート、あれは決まったでしょうと思ったら相手キーパーに止められてしまい悔しかったです。長井選手のゴールも逆も良かったということで、まあ、シャハブ選手もね外しましたけど、河野選手もね似たようなところで外してましたけれども、はい、まあそれでお相手なのかなという感じですか。ユンユンさん7点、去年ボッコシやられたフロンターレに引き分けたのは好材料と見て良いと思います。またお互いイエローも出ませんでした。イエローせずとも食らいつけたことは良かったのかなと思いますが、失点はイエローもらってでも防ぐべきだったのかと。はい。ね。取られてからね、追いついて、ね、何もできずに決められてしまいましたからね。まあ、こう難しいところもあるでしょうし、ね、まあ、一度ね、井上選手 PK、まあ、ハンドの PK とかもあるから、でなんかちょっとよぎっちゃったのかなとか思っちゃいますよね。ああいうの見たらなんか もっと強く言ってくれよというところは、はい、確かにあります。キヨさん7点、もったいない失点をしてしまいましたが、なんとか引き分けで終えられてよかった。惜しいシーンがたくさんあった分悔しさが強いです。あれとかあれとかあれとか決まってたら勝ってた、勝ちたかったですっていう、あれとかあれとかあれとか決まってたらってね、まあ大抵の試合はあれとかあれとかあれとか決まると勝つんですけどね。いや勝ちたかったですね。マルコさん7点、テレビが生中継してくれた試合でハラハラドキドキがあった中で得点できた。博多の森に行ってみようかと思わせてくれる試合だったと思います。ただし失点シーンは話にならないという、はい、まあ、ハラハラドキドキできたけどね、失点シーンはお粗末だったというところで、まあ、ただこういったね試合がテレビで中継されることで、こうね、夏休み以降のこう試合に見に行ってみようかなっていう気になるねきっかけにはなるのかなと思います。大川さん6点、シャハブと前を投入するまで0対0だったのはプラン通りだったと思うし、ミスからの失点はもったいなかったけど、追いついて勝てそうな雰囲気になったから勝ち点1じゃ満足できないけど、苦手の川崎から勝ち点が取れたし良かったと思うと。こうやってね、もったいない試合で引き分けるっていうのはこう後からはしっかり効いてくると思うし、まあその降格にならないねっていうすごいちょっと低い目標ではあるんですけれども、低い目線ではあるんですが、降格にならないためにはやっぱこの引き分けっていうのはすごい、負けずに引き分けるってのはめちゃめちゃ重要だと思うので、はい、まあ、無駄じゃないのかなと思います。群青二木さん7点、これまで毎回毎回やられてた川崎に対して勝ち点を抜き取ったのは大きな進歩だと思う。今度のゴールも素晴らしいコースの一発だった。シャハブのあれが決まっていれば10点間違いなかったですが、まあね、そりゃそうですよね。さあ、そして、今日の MVP なんですけれども、まあこういう試合だとねこうなりますね。今野選手、唯一のゴールを決めた今野選手が、圧倒的に MVP と。で、重見選手と田代選手をね挙げる声も上がっておりましたので、そちらも紹介したいなと思います。第2位が田代正也選手ですね。ドナイセイさん、ハイボールをほとんど跳ね返していた。しかも連戦なのにまたフル出場。福岡でポテンシャルを最大限に発揮しているようです。まあ、最近ね、田代選手のプレーをね、褒める声も多く聞こえるようになってきましたね。はい。モカさん、守備の存在感がすごかった。ロングフィードやドリブルにも可能性を感じるシーンがたびたびあり、今シーズン最も成長している存在と言えるのではと。まあ、田代選手のね、信頼感増してますよね。なんて言ったってザヘリーさん、通常なら複数失点で大敗がデフォルトの川崎戦で1失点で収まったのは田代選手の貢献度もかなり高いと思う。ここ数試合はプレーの安定度が増している気がすると、ね、田代選手は攻撃参加もしますしね、守備の安定感とチャンスを作る、ね、ようなプレーだったりとか、まあ、そういったところが、ね、サポーターにも評価され始めているのかなという気がします。そして第2位ですね。第2位が若手の重見選手ですね。高一さん、攻守にわたってあらゆるところに顔を出していた。まだやれる、自分でシュートまで行っていいのにっていうね、
はい、まあ、そういったシーンもありました。三ツ橋さん、左サイドの田代上川と迷いましたが、今月の個人的 MVP は攻守に動き回った茂木、前半はボランチとして、守備から攻撃へのくさびとして動き、後半途中からシャドウに入り攻撃に向かう、複数ポジションをこなすことでチーム内での立ち位置をより強くしたと思いますということでした。ラブリオンさん、点を決めた今野選手はもちろんですが、茂木選手は前半しっかり相手の脇坂選手、立花田選手を抑え、後半は入りは悪かったですがスイッチを入れて攻撃に起点となっていたため、まだまだ化けていくと期待しますということで、茂木選手もどんどんね、期待されてますので成長している姿を見せてほしいですね。そして、今野選手ですね、もちろん、はい、アビマリン8号さん、いいところにいました。これまでのもどかしさがスッキリではいきませんが、復調の兆しが見えていると思いますと。豊かなさん、調子が少しずつ上向いてきているようですし、ゴールも相手もよく見ていました。ダゾーンのインタビューでベストスタートのゴールの決まった後のイケイケの盛り上がり嬉しいと答えていたのがさすがです。現地組でダゾーン加入者はぜひ見てほしいですというね。いやいやいや、アビスパーのねサポーターの方々のそのなんていうか、こう得点が入った後のこの盛り上がりというかね、あのメリハリというかね、あの意図したものじゃなくて自然なんでしょうか、点が入ったらこう、ね、何か起こる感じがするっていうか、こうなんすかね、だからまあ普段から声出してたらいいんじゃないかっていうのもあるんですけど、まあ、これはこれでいいんでしょうね。なんかこうグルーヴというかね、いいところでもあり悪いところでもあるかもしれない。そのプレーがね、あんまりこう盛り上がってないと声が小さくて、良くなってくると声が上がってくるっていう、まあ、これはこれでねいいんじゃないかなっていう気がします。なんか結構アビスパのサポーターって他のクラブのね様子と比べると結構惜しい試合とかでブーイングとかもないしね、拍手したりとか結構他クラブと比べるとね、最近特に温かい印象があるんですけど、結構この辺のね盛り上がりっていう面ではシビアですよね。この盛り上がり、そのサポーターの人たちの歓声の大きさとか、そういった面で言うといい時はめっちゃ盛り上がるし、そうじゃない時は静かだしっていう部分は、こうしかもそれ自然なね、そのサポーターマインドとかそういうことではなく、こう自然だから、それがまたねシビアでいいのかなと。それがまあね、ゴールを決めた時にムードが良くなるっていうので、今選手にも伝わってるっていうのはすごくいいことなのかなって思います。博多の森不動産さん、今日は久しぶりに彼のいいプレーが見られたと思います。加入後リーグ戦のベストスタでのゴールは初めてだと思いますと。そうか、そうですね、アウェーでいつも決めてるのか。確かに今野選手が白い服着て喜んでる姿しかイメージないな。なるほど、そうかそうか、いや確かに確かに、じゃあ初ゴールをねスタジアムでね完成した方見れたわけですね。匿名希望さん、久しぶりのシャハブ以外の得点以外にもドリブルやクロスなど良さが出ていた。シャハブとの意思疎通がよく取れてきているのであれば、これからアシストやゴールが増えてくるのではないかと思いましたと。はい、いやこれからのね今野選手期待ですよ。ヤグエリさん、これまでの試合と比べ明らかに復調してきている感じがしました。昨シーズンの調子が良かった姿が戻ってきているなと。今野選手が投入後のアビスパのチャンスシーンは全て今野選手からだと思います。守備陣には川崎が、パワーをかけ攻め込んでいるとき、クリアボールが今野選手に当たると時間を作りファールをもらい、チーム全体を一息させる場面があったり、また攻撃陣にはサイドで独特のテンポでボールを持ち、湯沢選手の攻撃参加を待ち、そこからチャンスになる場面、右サイドで持ち上がり切り返しで左で持ち直し精度の高いクロスを上げる場面など、ザ・今野と思わせるような場面が多くありました。次節から今野からシャハブのラインがかなり期待が持てると思いましたと、ね、いや 5年未満のサポーター歴の方ですけど、ね、これだけ語れるという今野選手に対してね、はい、もう今野選手大好きなのかなと思うんですが、ね、アビスパが大好きなのは間違いない、はい、こういったね、新しいサポーターの方が増えてくるとねいいのかなと思います。ザ・今野というプレーね、これからもっと見せてほしいですね。そして、今日の思い出は何ですかというコーナーに入っていきます。高一さん、中華のつつむさんの麻婆丼にラスイチで間に合ったこといいですね。いやもうさっきのね内容から一変するという、はいね、いやそういう麻婆丼、ね、いつもより美味しく感じたんじゃないでしょうか。なんてったってザヘイリーさん、2試合続けての入場者数1万人超えはならずということで、まあ、ゴールデンウィーク終わりましたんで、はい、観客動員数の話をちょっとしましょうか。
過去のねゴールデンウィークの、ね、観客動員数と比べてみようかなと思います。結局ですね、今年は、ガンマ戦が1万人超えて、月曜日の川崎戦は9000人台だったということで、それは昨年と比べると、まあ、川崎戦で9000人、FC 東京で1万人っていう、ね、これに関しては、まあ、若干増えてるんですけど、まあ、同水準というところですかね。だからね、1万人両方超えてほしかったんですよ。そしたらちょっとね、景気がいいかなって思うんですが、まあ変わんないですね。これはちょっとな、まあこうもうちょっとね頑張ってほしかった気はしますね。まあまあちょっとそうな、いやいや一番に超えてほしかったですね。2022年とか2021年と比べるとですね、ゴールデンウィークの時期の観客動員と比べるとまあまあまあ十分増えてはいるんですけれども、まあ、昨年からの変化がないっていうのはちょっと結構残念です。はい、だからまあ今ね、春先テレビ中継多くなってきてますんで、テレビで見ててこうね行ってみようと思ったみたいな人が出てくるためにやっぱ成績が重要だと思うので、ぜひねいい成績で夏を迎えてほしいなと。そして夏休みにもう少しお客さん増えたらいいですね。ミツバチさん、ゴールデンウィーク後半のホーム2連戦約2万人が集まったのは良かったですと。にわか祭りとして守りきった1勝、追いつか追い越せの1分という見ている人をワクワクドキドキさせた試合内容は勝敗とは別に、いい成果だったのではないかと思いますと。18日のホーム戦が楽しみと、まあ、こうやってねポジティブに見てる方もいらっしゃるので、まあ、ぜひ18日はね、たくさんの方に来ていただきたいなと思います。モカさん、KBC の実況解説がアットホームで良かったです。ダゾン契約してますが、やっぱり地上波放送が増えてほしいと。ね、やっぱ KBC ならではのね、雰囲気ってあると思うんで、はい、そういった中で、中継見られると幸せですよね。福岡に住む者としては。奈々ちゃんさん、ゴール裏だけなのか分かりませんが、椅子の上に最近よく見かけるようになった赤い小さな虫がちょこちょこと動き回ってるのが、個人的には気になってしまってましたと。いやー、こういうねコメントを深掘りするのが僕のチャンネルです。多分ですね、それちょっと僕も調べたんですけど、宝谷じゃないかなと思います。はい、コンクリートや岩石とかね、そういった乾いた場所にこううろうろしていると。で、建物か壁面などでよく見られるってことで、まあコンクリートじゃないですか、ゴール裏ね、宝谷じゃないかなと。でね、これまあいろいろ調べたんですが、人を刺したり噛んだりすることはなくて、やっぱこの5月の時期になるとたくさん出現するということみたいで、まあこのね、卵が孵化してこのダニがたくさん現れるのが5月ということらしいんですね。で、ただその人を刺したり噛んだりすることはないということなので、基本的にはあまり気にしなくていいということなんですが、潰すとね、赤い体液が皮膚につき、場合によっては皮疹を生じることがっていうふうに書かれてました。なので、ゴール裏で宝谷を見つけても素手で潰したりしないようにしてください。はい。もう、ね、もう、虫です。虫。はい。がいいのかなと思います。はい。ちなみに、宝谷という名前は子供たちがセミを取っていたとき、セミの体に赤い小さな虫がたくさんついていると金持ちになれると言って喜んだのが由来という、そんなエピソードがそのままね、虫の名前になるんだねっていうのはちょっとびっくりですが、はい、こんな由来なんですか？本当ですか？はい。いや、面白いですね。はい。ということで、まあ、ゴールで赤い虫を見かけても、まあ、おそらく宝谷じゃないかなと思うので、まあ、皮疹が生じるかもしれないので、まあ、そっとしておくのがいいのかなというところでした。もし異論あれば、教えてください。はい。今のところ調べた感じだと宝谷じゃないかなと、はい、思われます。はい。匿名希望さん、ゴール裏真ん中で歌ったり飛び跳ねたりするゾーンと、端っこでゆっくり観戦している方に分かれている印象ですが、最近飛び跳ねたり声出したりする方が増えている印象です。最近あまりスタジアムに行けてないので、次は行って声出しできればと思います。いや、いいですね。はい。まあ、なんかね、こう、真ん中に行って飛んでみようとかね、端っこでゆっくり見てみようとか、ゴール裏も選べるのがいいところだと思います。はい。ね。いやいやいや、こう、どっちやったっていいですからね。はい。まあ、そういう、こう、ね、ゆるさも共存してるのが、ね、アビスパのゴール裏なんですけれども、はい。自然とね、そういう方が増えるといいのかなと思います。やっぱ隣の人が歌ってるとね、歌いやすいとか、そういうのもあると思います。はい。だから、こう、自然に広がっていったらいいかなと思います。
ヤグエリさん、ゴールラ中心部で応援していましたが、後半川崎が先制点を取り、その後70から80分ぐらいの約10分間は一方的にボールを持たれ、アビスパとしても何もできない時間帯がありました。ゴールラコールリーダーからのチャントの合図もなく、ゴールラが静まり返っていましたが、博多の男ならのチャントが自然発生し、誰一人諦めていないんだなと感じ、なんだか頼もしく感じました。でその後85分に河野選手のゴールにつながり、サポートの諦めない気持ちが選手を後押ししている感覚がすごくあり、ゴールが決まった直後は別の意味でニヤニヤしていましたということで、一緒に戦って勝った感覚ですかね。いや、素晴らしい話でした。ユンユンさん、フロンターレサポさんのフロサポ博多で何しようとはとても良かったですね。これ、X でこう、ね、広がってたハッシュタグですね。こちらが思っても見ないような場所に観光に行かれていたり、食事に行かれていたりと、こちらも福岡の魅力を再発見しました。そして博多区は博多を褒められるのがとっても嬉しいので、フロサポさんのことを好きになった人も多いのではないかと思いますと。アビサポもぜひ遠征の時にハッシュタグをつけてポストすると、J リーグの地域振興にもつながるなと思いますという。まあ、このアウェー遠征をね、単なるサッカー見るだけで終わらせないみたいなところで、はい、楽しんでおられる姿が見れてよかったですよね。はい。まあ、こういった、活動ってね、日本全体を元気にするので、めちゃめちゃいいんじゃないかなと、僕も思います。大川さん、決まらなかったけれど、シャハブ劇場はすごかった。ボールを持つと時間が止まる感覚というか、映画を見ているような気分になります。ちなみに、うちの娘はシャハブ知らないはずなのに、写真撮るといつもシャハブピースしてますという。いやー、シャハブ劇場ね。ボールを持つと時間が止まる感覚。なるほど。いや、すごいですね。それぐらい、いや、感受性豊かですね、大川さん。で、シャハブピースね。シャハブがね、西スポウェブオットで、シャハブピースの意味を説明してるね、シュルな記事がありましたけれども、ピースは平和の象徴というポジティブの象徴だから、その平和の象徴のピースの間に目を入れることによって、もっと暮らしの中でポジティブなことを探していこうぜというメッセージを込めたものっていう、思いのほかめっちゃ深い理由があって、ちょっと笑ってしまいました。はい。僕もね、あんまり最近いいことないので、シャハブピースをしてポジティブなことを探していこうと思います。群青二木さん、トノダイのシュートが至近距離で外した時のスタンドからのありがとうコール、ダイヤの恩返しかと思ったが、毎年ゴールを決められていて、これじゃまだまだ足りんと思った。いや、そうですよ。はい、よかったですね、今回恩返しなくて。はい、やっと外してくれました。アビマリン8号さん、今日はハブ蒲田西口店で観戦しました。あ、前回紹介したお店ですね。アビサポが結構多く来ており、試合中歓声が上がり、同点のシーンでは周りの選手とハイタッチ、イングランド式で盛り上がり楽しかったですと。ギネスやフィッシャーのチップスはもちろん美味しかったです。いや、楽しそうですね。はい。ドナイセイさん、今日は紙切れにイオンのキュービーハウスに行って、リアタイ速報を確認して駐車場に戻って車載テレビで確認しようと思いましたが、試合が面白くて結局試合終了まで、見てしまいましたと。いやー、いいですね。試合が面白かった。まあ、これが一番ですよ。キヨさん、西スポさんのクラファンの抽選のバックステージツアーに参加させてもらいました。あ、いいですね。記者席やロッカールームアップ場など見せていただいてとっても楽しかったですと。いやいやいや、ね、こういうことをいつもやればいいなとは思いますけどね。なんかぜひバックステージツアーってね、観光にもなりますから、はい、ぜひなんか日頃からできるようなね、体制を作ってもらえるといいのかなという気もちょっとします。そして、気になった大塚へのメッセージのコーナーです。このコーナー始めてからね、僕へのメッセージが濃厚になりましたね。はい、ちょっとまあね、サッカー以外の話が多くて恐縮なんですが、まあ、気休めとして続けていこうかなと思います。ラブリオノさん、いつもありがとうございます。ガンバ大阪戦のレビュー動画はしんどそうな感じでしたので、あまりご無理されずにお大事にしてくださいね。これね、僕のミスでね、喋ってる途中で鼻を噛みたくなって咳込みたくなった時に、まあ、やったんですけど、そのままちょっと焦ってて編集でカットするの忘れて公開してしまいました。そのまま500人ぐらいが見たということで、ちょっとかなりね、突然喋るのやめて咳込み始めたから、なんかまるで聞いてると命の危険があるんじゃないかぐらいの緊迫感があったと思うんですけれども、一切ないんで、はい、全然元気なんで、はい、あまりこう心配されないようにしてください。はい、奈良ちゃんさん、いつも動画編集お疲れ様です。とにかくゴールデンウィークにならなくてよかったと。あと個人的に前回紹介されていたマサヨのランチ食べに行きたいと思ったのですが、車って止めれるのかが気になりました。大塚さんのおすすめも教えていただければ幸いですということなんですが、車はね、止められないんですよ。ただ近くにタイムパークたくさんあります。はい、ありますし、あとイオンの駐車場がね、止められます。はい、駐車場になってて、有料駐車場に、はい、なんで無断駐車じゃなくて、ちゃんとお金払えますから、は
はい、で2時間は無料なんですよ、イオンなんで、はい、なんでぜひねイオンの駐車場を利用していただければと思います。イオン大野城ね、でイオン大野城の駐車場が駐車券が出ないタイプなんで、こうマサヨで食事をして、でまあよかったらねイオンでちょっと買い物していただいて、はい、で帰りに駐車券を差し込むつもりで行くとテンパりますんで、事前生産機がありますから、その事前生産機で生産してから、車を出すようにしてください。そこだけ気をつけてくださいね。医療従事者さん、大塚さんをベストスタのメインスタンド側の場外で一度だけお見かけしました。印象は大きいでした。いや、ね、僕でかいんですよね。こうよく言われます、はい。こんなに大きい方だとは思いませんでしたっていう。はい、僕めっちゃ大きいんで。その時に声かけもできず、それ以降見かけできていませんが、前回のアンケートで高確率でミセスマサヨでお会いできるとのことなので、一度行って動画のアップに対する感謝を伝えたいと思ってます。いやいやいや、いいですよ。いや、ね、別に絶対行くわけじゃないし、今日も行かないしね。嬉野に行ったりとか出張してるときはマサヨ行けないんで、まあ、それ以外は全部マサヨ行ってるんですけれども、はい、会えないと申し訳ないんで、はい、いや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 ね、これで十分ですよ、はい、ね、アンケートの動画作戦長く長く続けてくださいということなんで頑張りたいと思います。なんてったってザヘリーさん、個人的な感想ですが、ネオンテトラの聖火さんと KBC の大木アナウンサーと大塚さんは SNS におけるアビスパの広報活動に多大なる貢献をしているビッグ3だと思います。いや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 、持ち上げすぎでしょ。2人は著名人ですけど、僕無名人ですからね、はい、ちょっと僕だけしょぼすぎるんですけれども、いや全然全然ね、こんなことでこう貢献できるのなら、はい、僕ならではのサポーター活動として頑張っていきたいなと思っております。ワイヤットマカビスパさん、今日の中でマンオブザマッチは誰ですかってことなんですが、僕ねこういうの結構王道でして、はい、普通に今野選手やったと思ってます。博多森不動産さん、前回東京のハブのお店を紹介していただきありがとうございます。関東のアビサポへの北進につながれば幸いです。スタッフの方も喜んでいると思います。そうなんですかね。いや勝手に紹介しちゃいましたけれども、はい、いや関東でねこうやって楽しめる場所って貴重だとは思いますので、はい、ぜひとも、はい、今後ともアビスパのねダゾーンの放映ねしていただければと思います。大川さん、長崎のお土産はカステラ買いました。いやいや、結局ね、カステラが一番いいんですよ。はい、ということで、次の試合ですね。次の試合は5月11日土曜日、アビスパ福岡対京都サンガということで、アウェーですね。はい、なので、ぜひね、またアンケートやりますので、よろしくお願いします。そして、株式会社中身とは、ウェブの中身を考える会社です。ウェブ記事の執筆やオンドミナルを行っておりますが、まあ、ウェブに関することだったら何でも大丈夫ですし、まあね、採用をしたいとかさ、ね、いろいろあると思います。集客したいとかね、はい、あると思うんで、どんなことでも構いませんので、一度お問い合わせをいただけると幸いでございます。はい、ね、この YouTube 経由で問い合わせなんて来たことないんですけれども、ね、行っていきたいと思います。それでは、ありがとうございました。福岡の福岡の人ベススタニベススタニアビスパアビスパ福岡を福岡を見に行こう見に行こう